かんでさ、どこ行ってんの。あれだ。でしょ。はい、何度になるかね。よし、おいでおいで。そこで食べんの？そこいいよ、ここでも。タンタンおいで。そこ荷物だらけだよ、タンタン。タンタンどうですか、このレイアウト。テーブルがないって不便だね。ちょっと不便。どこ行くの？入るとこないよ。だんだん出発するよ。なんかピントが合わない。出発するよ。そんなとこでいいの？およそ 5km 先、目的地周辺です。
25分です。運転お疲れ様でした。こうやってこれをダイソーで買ってきた。適当だけどないよりマシってやつ。はい。困ったもんだよ。アイスの持ってくればアイスの上に乗らないしね。一応いや大して冷たくもないよこれ。あったかくもないけどさ。タンタンね、冷たいのの上に乗りなさいよね。涼しいわこれ。近くにいれば涼しい。あそこに新しいアイテムが。さすがにエコプレイの512じゃ2時間半ぐらいでもう使えなくなっちゃうから2000ワットアワーの新しい仲間がいます。ジャックリ。そしてテーブルを持ってこれなかったからここにとりあえずのテーブルを置きました。なんか意外と快適です。すごくつけてないけど多分ここテレビは入らないような気がします。
やっと出てくる気になったの？ん？
つけなくても暑くないから試験になりませんでした。扇風機で十分涼しい。冷房では使わないけど除湿で使ってみます。送風にしてみる。ちょっと待って。除湿だとどうなんだろう。湿度が今73もあるんでしょ。除湿だと今んとこまだ17ワット。これから上がってくんだよね、きっとね。165ワットとかだね。まあ冷風よりは少ないけど、まぶしいね。こんな時間にご飯ですか？やっと食欲出てきた。よかった。タンタン今日どこで寝ますか？ここで一緒に寝る？今日あそこにさ、タンタンのお座布があんだよ。冷感お座布が。涼しいから